さーて、どうするかね。どうするかねって、サクヤさん、どうしてそんなに落ち着いてるの？なっちまったもんはなっちまったもんだし、焦ったってどうにかなるもんじゃないだろう。なっちまったって、サクヤさん、なんでこんな危ないことしたの？あんたが危ないところに近づくからだよ。私の言うこと聞いて家に帰ってたら、こんな目には遭ってなかったんだ。私が危ない目に遭うのは自業自得だもん。でも、なんで咲夜さんまで危ない目に遭わなくちゃいけないの？この崖、ここ以外に木とか生えてないよ。場所がちょっとずれてたら、咲夜さんも一緒に下まで落ちてたんだよ。なのになんで飛び出したりしたの？確認する暇なんかなかったはずだから、余裕っぽく見せてるけど、大博打だったんでしょ？博打ではあったね。まあいいじゃないか。ちゃんと当たりを引いたんだから。よくないよ。よくないってあんた。じゃあ私にどうしろってんだい？って、話して。はあ？サクヤさん一人なら上まで登れるでしょ？だから話して。バカ言ってるんじゃないよ！せっかくこうして間に合ったのに、なんでそんなことしなくちゃならないのさ！なんでって、サクヤさんが助かるために決まってるじゃない！私の自業自得なんだから、サクヤさんまで巻き込みたくないよ！そんなことしたら、お母さんに合わせる顔がなくなっちゃうよ！私だって、ここでこの手を離したりしたら、真由美や恵美子さんに合わせる顔がなくなるんだよ！よりにもよって、私の目の前で鳩尾の血を絶えさせたりなんかしたら、ちゃんと天寿を全うしてもあの人の前に行けないじゃないか！あの人？ちっ、なんでもないよ。とにかくね、手段を選ばず助かることを優先するんなら、方法がないわけじゃないよ。そうなの？あんたにはちょっと、怖くて痛い思いをしてもらうことになるだろうけどね。け、こういう状況になってる、そもそもの元凶がなんだかわかるかい？私の血、だよね。私の血を飲むと、フロー調整できるって。最有機の話はあくまで例え話だよ。完全に違うわけでもないんだけどね。じゃあ、人にあらざる汚いの民の多くは、もともと長命揃いだし、老化だって人ほど深刻じゃない。むしろ長生きしてる奴の方が強いぐらいだ。別にわからなくてもいいよ。ただ、そんな連中が欲しがるのは力だってわかればね。力？正気とか妖力とか生命力とか神通力とか、
いろんな形をとるから単純に力としか言いようがないんだけど、あまねく物事を動かしている霊妙不可思議な何かのことさ。私たち生物がこうして生きているのもそういった力が働いているからだよ。私たちが生きているのも。そうさ、生き物に流れている血は力の結晶みたいなものだからね。だから生贄として捧げたり、呪いの触媒として使ったりもする。それって人間のじゃなくてもいいの？動物を生贄に捧げる風習は世界中にあるからね。だけど血にもいろいろあるんだよ。ジャンクフードみたいにスカスカの血もあれば、栄養調整食品みたいにギュッと力の詰まった血もある。同じ人間でも十人十色さ。そしてケイ、あんたの体の中には数千人にも匹敵する力が流れている。それがニエの血。ニエの血を生むあんたの体は無尽蔵に力を生み出す打ち出の小槌みたいなものなんだよ。狙われるのも当然さ。と、木より岩が先に参りそうなのは何かの皮肉かね。え、いや、こんな状態なのに前置きが長くなったね。さっさと本題に入ろうか。血が力そのもので、中でもあんたの血は特別だってことは分かったね。でも私の血だけあっても役に立たないよ。大丈夫だよ、ちゃんと全部揃ってる。え、あんたの血を飲んで力を振るうことができる人間以外の生き物がここにいるんだ。サクヤさん。私は山の神の娘の眷属、水木の民の血に生まれた。あんたら人間とは違う種類の生き物だよ。そんな冗談言ってる場合じゃ。あんたこそ私の言い分を冗談扱いしてる場合じゃないよ。私にあんたの血を飲ませるか、他のやり方を試すか、とにかく手を離すってのはなしだ。こうなったら一蓮托生だよ。私のこと怖くなったかい？別に怖くなんか。うん、やっぱり怖くないって言ったら嘘だと思う。そうかい。でも怖いより好きの方が大きいよ。そうかい。ねえ、サクヤさん。なんだい？サクヤさんは私のことどんくさくて邪魔な子だと思ってる？そうだね。死ぬ気もないのに崖に向かって全力疾走するような子だしね。でもね、私は邪魔なものはスパッと捨てられる片付け上手だよ。邪魔ならこうして掴んでないよ。うん。わかった。サクヤさんに全部任せる。痛いのも怖いのも我慢する。
私の血で助かるならいくらでも飲んで。よし、Kの覚悟は受け取った。とはいえまずこの体勢を何とかしないと、血を飲むどころじゃないね。うん、とりあえず Kの体を持ち上げるよ。でもこの体勢でどうやって。言っただろ、私は人間じゃないんだって。私の首に捕まえられてる逆の手回しな。よし、回したね。いいかい、今から手を離すから、こっちの手も首に回すんだ。私は腰に回すから。一瞬の勝負だよ。持ち替えが済むまではあんたの片手だけが命綱だ。もし途中で話したりなんかしたら、今度こそ真っ逆さまだよ。それじゃ、せーので一気にやるよ。ちょっと待って。待ったなし。このままじゃ私が持たない。せーの。それじゃあ、いいかい。じゃあ首上げて。でも首筋を噛むなんて、ドラキュラ伯爵の映画みたい。そりゃ今からすること考えたら正真正銘まんまだからね。あ、そっか。驚いて首に回した手を離すんじゃないよ。うん、むしろしがみつく。よーし。これで三度目。今度こそ私は。さて、もういいよ。あ、地面だ。なんか、ほっとするね。人間飛ぶようにはできてないからね。それに地面にも血管みたいな力の流れがあって、知らずにその影響を受けてるものなんだ。特に K みたいなのは普通のやつより強く影響を受けてるんじゃないかい？そうなの？私が思うに、血っていうのは力を蓄えるバッテリーみたいなもので、あんたはその容量が底抜けに大きいだけなんじゃないかってね。力そのものが私の中で作られてるわけじゃないんだ。力の使い方を知っている連中があんたの血を飲めば、それこそ奇跡を起こせるんだよ。
それなら私じゃなさそうだ。それにしても、サクヤさん、なんだい？それがサクヤさんの本当の姿なの？どっちがどっちって区別は特にないけど、本気で力を使おうと思ったらこっちだね。なんだい、ジロジロ見て。いや、あんまり変わり映えしないなって。何を期待していたのかは知らないけど、私は瑞希としては半端者だからね。そうなの？でもまあ、怖がられないでよかったよ。いや、だって、ね。さて、そろそろ戻ろうと思うけど、もう歩けるかい？え、私は大丈夫だよ。ぶら下がってただけだし。だけど、サクヤさんこそ休まなくて大丈夫？大丈夫も何も、体力なら有り余ってるぐらいだよ。あ、私の血。そういうことだよ。つづらも心配してるだろうし、一旦屋敷に帰るよ。失ってしまい申し訳ないです。だけどつづらちゃんこそ大丈夫だった？あの人人間じゃないって言ったのつづらちゃんだし。見ての通りピンピンしてます。逃げ足には自信がありまして。そのサクヤさんには捕まってしまいましたけどね。仕方ないよ。サクヤさんは、サクヤさんは？なんでもないない、なんでもないよ。そうですか。